は初めて食べる残機。いただきます。
北道だよ。何にも見えない。うわ、神秘的だな。進んでみよう。うわー、すげえ。伝わる？乾杯。あー、うわ、最高。うまそう。もう2本目。うめえ、最高。
持った貝が晴れた。風がもうすげえ。歩けるのか私あそこまで。わあすげえ。
楽しみと、うわー、すごい。あ、かわいいかも。かわいい。かわいい。尻尾がシャチホコみたいに上がってる。